はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、また日本酒なんですが、じゃんということでね、腰の影虎は、まあ、以前飲んだことはありますが、こちらのですね、超辛口ということで、超辛口とね、書いてある、ね、腰の影虎でございます。こちらはですね、どうやら、一応、ここにね、いろいろ書いてあるんですけど、一般の辛口よりもさらに辛口に仕上げたお酒です。普段飲んでいただく酒だからこそ決して手が抜けないと蔵人が精魂込めて仕込みました。キリッとした辛さの中にうまさを感じさせるお酒です。缶、常温、冷やで美味しく召し上がりいただけますと書いてあります。うん。これね、調べたところによると、一応日本の中で最も辛口というらしいです。噂だと。あくまでも噂です。なんかそう書いてあった気がするんだけどな。うん。まあ、先ほど締め張りつる、飲みましたが、ね。腰の影虎の超辛口と。超辛口。ですね。超辛口。なんかこれ2種類あるんですよね。どうやら。超辛口でググると確か2種類あった気がする、ね、超辛口のね、本醸造と無添加という2種類あるっぽいですね。うん、このね、これ今紫なんですけど、もう一個のやつが青いやつなんです。うん、こちらが、日本酒度がプラス15。日本酒度がプラス15です。で、もう一つの青い方がプラス13。で、俺、どっちにしようか迷ったんですけど、やっぱりこっち15の方がいいなと思って、こっちにしました。こっちが無添加ですね。で、もう一つの青い方が本醸造。こちらに、書いてありますが、辛口のお酒が主流の腰の、影虎の中でも、日本酒度が特に高いお酒です。以前は、木太鼓という銘柄でした。超軟水の仕込み水は、辛口酒に向く、と昔から伝えられてきたことが、実証したお酒です。しかし、辛口とは言っても、旨味ある酒質により、口当たりは柔らか。辛口というよりむしろ喉越しで感じる。綺麗に冴えたお酒という印象ですと。こちら 720ml で、920円。まあ、1000円ぐらいですね。で、もう一つの本醸造。が、これ何が違うのか分かんないんだけど。本醸造と無添加。まあ、若干日本酒度とアルコール度数、そして酸度がちょっと違いますね。うん。若干違いますね。日本酒度がプラス12度。あ、本醸造が、日本酒度がプラス12度もありながら、実際口にすると辛く感じず甘いとおっしゃる人さえいますって。あれ12度だってこれ。なんかサイトによってまちまちなんですけど、一応、
腰の影虎の、本サイトには12度と書いてありますね。プラス12度。諸馬氏酒造株式会社をはじめ、新潟県内でも最も辛口の酒の一つと、だそうです。あ、本醸造の方が高いですね。青い方がちょっと高いです。300円ぐらい高いですね。720ml は、これ、こちらが760円なのに対し、もう一つの方は1020円。ちょっと高いですね。300円ぐらい。まあ、いら、いろいろ言いましたけど。まあ、とりあえず、こちらは無添加ということで、本醸造の方がまあ、高いということは、まあ、ちょっと、ね、まあ、まあ、そういうことなんでしょうね。高いから、まあ、いろいろと、ちょっと手間かけたんでしょうね。まあ、いい。これでいい。無添加でいい。それではいただきたいと思います。乾杯。ほう。これは、む。これは、なるほど。確かに辛い。が、そこまで12度ってほど辛くはないですね。うん。ちょっと、なんか酸味というか香りというか、ドライな。でもちゃんと、香りは甘い気がするけどな。辛い。潔さはあるね。なんか。何か。ちょっと酸っぱい。やっぱり。酸味がちょっとあるね。結構。甘いとか辛いとかよりも。うん。ああ、そういうことなのか、辛口っていうの。多分、辛口っていうのはね、多分ね、甘さがないことを言うんだね。日本酒の場合。おそらく。辛いんじゃなくて、甘さがないっていうのを多分辛口と言うんでしょう。うん。確かに甘さが、全く感じられない。香りは甘いんだよ。確かに。でも、舌で感じる味で、行くと、もうね、もう焼酎みたいだね。何か。なんかこう、米の青々とした米のさ、青々とした葉っぱのその部分の苦味みたいなのがなんか出てる気がする。でも香りはほんのり甘いような気もしなくもないけど、気のせいかな。これは、でも超辛口っていうほど辛口ではない
っていうか、まあ、結局これは日本酒の限界なんでしょうね。日本酒っていうのはもともとやっぱ、辛口って言っても、まあ、ねと。やっぱ甘いんだねと。うん。うん。でもなんかやっぱり、やっぱ辛い。確かに辛い。うん。辛いよ、辛いか。辛いっていうか、まあ、味がしないっていうか、甘くないっていうか、味がしないは違う。甘くない。口当たりが結構荒々しい。うん。辛口だけあって。非常に、荒々しいですね。締め張りつるはこう、もったりっていうか、こう、スルッとあれ入ったんだけど、もう荒々しいね、これは。もうなんか、口に入れた瞬間、舌がなんか、ビシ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 みたいな。ビシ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 みたいな。攻撃されてる。攻撃されてる感が非常に強いです。ね。これはなかなか面白い。飲み比べてみましょう。これはなかなか面白いですね。なるほど。辛口というのはこういうことなのか。でもまあ、辛口は辛口で。でも辛口っていうかもう酸っぱいんだよな。酸味が強いんだよな。うん。そう考えると確かに締め張りつるも辛口なんだな。辛口の酒だなと。プラス4ですからね。うん。確かに甘くはない。ああ、締め張りつる確かに甘くはないな。甘くはないな。舌で感じる味わいは甘くないんだけど、最後に、こう飲み終わって、ポワッと広がる感じがな。なんか甘さが。ポワッと。基本的に柔らかいんだよ。なんか締め張りは。柔らかくて、もう最初からもうほわほわほわって口に入ってきて、で、ふわふわふわーって、なんか甘さが出てるような、出てないような。雰囲気を醸し出してるんだけど、確かに、よくよく考えてみると、締め張りつるは甘くない。うん。だから、プラス4なのか。でもこれプラス12だからな。確かにプラス12っていうのはちょっと、やりすぎ、まあやりすぎっていうかまあそれしょうがないんだろうけどさ。もうだって香りがさ、なんか、何かおかしい。で、もう飲んだ瞬間になんか、もうドライなんですよ。もうまさにドライの、ドライドライ感が、舌に入ってきて、で、もうなんか、もう舌が萎縮するんですよ、何か。酸味でなんか、ドライで無味の、ドライ感で、で、酸味がピッとくるから、ちょっと、酸味によってこう縮こまるんですよね、舌が。あ、ちょっと酸っぱい。って感じで、もう酸っぱさがこう、ブーってこう、口に入ってくる感じ。全体的にほぼ無味です。ほぼ無味で、なおかつ酸っぱい。というか酸っぱい。
で、ドライ。なんか、酒の、そのアルコールの、あれがあって、だけ残ってて、酸っぱい味と、アルコールの。うん。はあ。これは難しいわ。本醸造も若干飲んでみたいですね。これは、まあ俺金がないんで、ちょっと、マジで金がないんで、どうしようもないんですけども。これ本醸造とちょっと飲み比べしたいですね。確かになんか荒々しいな、これは。ものすごく。ものすごく荒々しい。今まで飲んできた酒の中で一番荒々しいかもしれない。もうなんか、もうなんか入ってくる、口の中に入ってくること拒むかのごとく。ねえ。なんか酸味がこうチュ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 ってこう舌を攻撃してくるんですよ。自分で何言ってんだこれって思ったけど、俺も何言ってるかわからない。うん。まあでもこれはこれで、いやこれはこれで体がシキッとなるけどね。シキッて。こうピーンってこう、なんか、緊張感が走る。緊張が走る。うん。緊張が走る。はぁ。いや、これは美味しいですよ。確かに。こんな、お酒は飲んだのが初めてですね。うん。なんかここまでドライな酸味のある、ドライで酸味しかない、もうむしろ酸味しかないものを初めて飲んだね。うん。ここまで。うん。なるほど。いや、これはやっぱり、安定の熱燗で飲むべきでしょう。ね。こういう辛口の酒こそ、熱燗で飲んでみて、こう、進化を発揮する。というか、まあ、辛いからこそ甘くできるかもしんない。うん。あ、カレーってなって、いや、これやっぱり、もしかすると、熱燗にしたら、甘くなって化けるかもしれない。もしかしたら。もしかしたら。でも確かにシメハレっていうのも、初めて飲んだ時よかは、あれだな。全然、辛く感じるようになったな。あれこんな辛かったっけって。自分でも今、思ってますからね。あ、確かに。シメハレっていうのも、すごい、あれだわ。無味だわ、最初。口の中入ってきた時、無味で入ってきて、その後、ふわふわんって、何か、華やかなのが、香ってくるけど。
あ、でもこれがまたいいのかな、やっぱ締め張りがな、このな。このフワフワフワンって。なんか、スルがなんかダンスを踊ってる感じ。この柔らかな、口当たりの中で、口の中で柔らかいダンスを踊る。うん。うん、でもやっぱり締め張りうまいな。いやでも確かに星の影虎の腸から口はそこいらのあの日本酒とは違うっていうのは分かったね。うん、でもやっぱ締め張りつい四つ星だなこれな。ちょっとまだあれですね、5つ星をつけるわけにいかないですね、これは。さて。でも辛口と甘口、どっちがうまいかっていうと、やっぱり甘口よかは辛口の方が美味しいなと。でも、だって辛口だからといって辛いってわけじゃなくて、実際に締め張れてるみたいに、プラス4なんだけど、ちょっとちゃんと甘さっていうか、ふわふわふわんって甘い香りもするわけでしょ。下の中では、辛いんだけど、ちゃんと香りで甘さを補ってくれる。こういうのはやっぱいいですよね。ほんのりと甘さが。ただちょっと締め張りつるよか、もうちょっと甘さが欲しいかな、個人的に。日本酒とプラス2とか、プラス1ぐらいで。そんぐらいだったら多分いい感じに甘さが、あっていいんじゃないかなと思うんですけどね。ほのかにやっぱ甘い方が個人的には、好きなんですが、まあダイレクトに甘いと思って、あっち、どうしようもないけどね。さすがにね。なんか、あれだよね。辛口って、なんか、基本的にやっぱ酸味が強いかな。なんか酸性っぽいよね。辛口ってなんかね。酸性とアルカリ性の、あれで、酸性っぽいよね。なんか、そんな気がする。ちょっと、酸っぱい感じ。で、甘口のやつはちょっと、中性になる感じ。まあ、酸っぱいのもあるんだけど、確かに。酸っぱいのもあるんだけど。それでは、ちょっと、ぬる感、熱感、いただきます。甘いは甘いんだ。
甘くなった、甘くなった。だけどやっぱ粗さは変わんないね。うん。粗さと酸味が。てか、キレがなくなった。いや違う、キレがなくなったんじゃない。キレが良くなった。なんか、ドカッときてドカッと収まるみたいな。シャンシャンみたいな。すぐなんかドカッときましたけど、すぐ終わるみたいな感じになったね。味が。まあ、もともとコクっていうのが全くなかったんですけど、さらになくなったかなと。いった感じでしょうか。深みっていうのが、全くなくなったね。うん。味に深さが全くなくなった。浅くなったね。とてつもなく。とてつもなく浅くなった味が。甘いんだけど、甘いっていうか、甘いのかこれは。まあ、若干甘くて、ちょっと酸味が酸味、酸味、酸味、酸味みたいな。あ、スパイス、スパイス、スパイ、スパイ、みたいな。で、シューンってすぐ終わる、みたいな。線香花火じゃないけど。線香花火は長く続くけど、線香花火が速攻で消えたパターンみたいな。ああ、すぐ終わった、みたいな。そういう感じですね。これやっぱ普通に冷やして飲んだ方がうまいと思うな、やっぱな。まあ、つまみは、まあ、甘辛い何か、肉かなんかを食いながら、これを飲むみたいな感じがいいんじゃないですかね。まあ、甘いものを食べながら、ドーナツ食いながらとかはちょっとないと思うけどな。チョコレート食いながらとかあんまりないと思うけど。どうだろうね。難しいですね。シメハリツルの厚感は、わりかし一般的な、普通の日本酒の普通の甘い、あの、日本酒の、ね、普通の日本酒の、あの、厚感にした感じの、あって感じになったんだけど。チープになったなって。非常にチープになったなぁと、思ったんですけど。でも、腰の影虎は、まあ、でもどっちもどっちかな。普通にストレートで飲んだ方が、やっぱ美味しいかなぐらい。まあでも、熱燗で飲んでもまあ、いやでもな、熱燗で飲んでも、熱燗で飲んでもうまくねえか。やっぱストレートで飲んだ方がうまいかね、多分ね。うん。締め張りはやっぱりちゃんと香りが残ってるもんね。締め張りはね。やっぱそこが違うな、やっぱな。締め張り独特のこの何か、このフルーティーな香りっていうのがしっかり残ってるもんね。なんか青リンゴみたいな。うん、なんか青リンゴっぽいよな、これな。メロンみたいな。メロンとか青リンゴみたいな。ちょっと青臭い、フルーティーな、メロンかな。いやでも青リンゴっぽい気もするんだよな。
そっち系ですね。ちょっと青っぽい果実の、何か、フルーツ。うん。の、ちゃんと香りが、しっかり、残ってて、ふわふわっと香り。うん。まあ、厚感にしても、まあ、うん。ちゃんとここは残ってますね。うん。それはすごい。でもやっぱり厚感よかはやっぱストレートで飲んだうまいかなぁと。厚感にして美味しいっていう日本酒ってのは、なんかないんですかね。大体厚感にするとまずくなるな。厚感にするとまずくなるっていうか。やっぱ焼酎、芋焼酎とかかな、厚感にすると化けるパターンかな。日本酒は大体化けないですね。むしろ、アホになるね。うん。アホに化けるね。大体。やっぱ芋焼酎。そうだな。厚感にすると化ける芋焼酎といえば、化けるっていうか、大体化けるんですけどね。大体化けるっていうか、まあ、化ける、まあ、赤霧島とかね。あれは化けてないのかな？ちょっとそこら辺よくわかんないんですけど。まあ、島美人とかかな？島美人とかはやっぱ厚感にするとうまかったな。あれはな。うん。うん。やっぱ甘さが引き立つ。引き立って香り豊かになり。って感じですかね。まあ、どれもこれも同じですけどね、それだと。うん、まあ。腰の影虎は、そうですね。まあ、これも四つ星かな。四つ星ですかね、やっぱね。まあ、ちょっと、こう、コクがないのはちょっと残念ですけど、まあ、しょうがあるまい。辛口ですからね。それではご視聴ありがとうございました。